こんにちは、ドラムステーション渋谷の近藤です。本日ご紹介させていただきますのは、スネアドラムでヤマハの、アブソリュートハイブリッドメイプルというシリーズの、スネアドラムになります。今までメイプルシェルっていう と、メイプル単一のもので、作られるものが多かったんですが、今回はハイブリッドという名前の通りウェッジ材というですね、ちょっと固めの材を芯材として採用いたしました。このことによってですね、メイプル材だけでは出せきれない、重低音ですとか低めの音色っていうのもしっかりと、持ってくることができるようになりました。メイプルだけではともすれば高音に偏ってしまうものをこのウェッジ材が入ることで低めのバランスも非常に整えている、バランス感に優れた一台となっております。立ち上がりも非常に、メイプルならではの速さ、軽さっていうのもありつつの、スネアドラムになります。